悪縁を味方にする方法。人生ってね、縁でほとんど決まります。良くも悪くも。あなたの人生の8割は縁です。縁って出会い、言葉、環境、あなたに触れて心を動かす条件のことなんです。仏法では一切の法は縁によりて起こるとされています。今の悩みも喜びも全部縁から生まれています。怖いのは良い縁も悪い縁も知らないうちに心の中へ入ってくること。御書にはこうもあります。この心が善悪の縁にあって善悪の法をば作り出せるなり。つまり、どんな縁に触れるかで未来の報いが変わるということ。心が弱っている時ほど悪い縁が近づいてきます。どうせ無理だよっていう人やあなたを曇らせる環境。でも、日蓮大聖人はこうもおっしゃっています。悪は多けれども一善に勝つことなし。悪、困難、悪縁、嫉妬、苦しみがどれだけ積み重なっても、たった一つの善でひっくり返せるのです。そして、心を強くして、悪縁をも善縁に変える力が、南妙法蓮華経にはあります。自分の縁に飲み込まれず、縁そのものを変える力です。承代することはないに毎日水やりや火を当てて育てるようなもの。また曇った鏡を磨くようなものです。水をあげなければ苗は生くみたず、鏡を磨かなければ生命が曇り、仏界の生命は現れないのです。元本の無明。深く信心を起こして、日夜帳簿にまた、怠らず磨くべし。いかようにしてか磨くべきただ。南妙法蓮華経と唱え立て祭るを、これを磨くとは言うなり、ただし、一つ留意したいのは、悪知識という存在です。公正を願わん人は、一切の悪縁を恐るべし、一切の悪縁よりは悪知識を恐るべしと見えたり、つまり悪縁よりも、悪知識に注意していきなさいと言われているのです。悪知識と申すは甘く語らい、偽りこび、言葉を巧みにして愚痴の人の心を取って全身を破るということなり、悪知識とは、妙法から人々を遠ざける働きをする人を言います。言葉巧みにあなたにこび、愚痴、不満の心につけ入ります。たとえ、悪造、交通事故など、耳を破られても心が破られなければ、三悪道に落ちないけれども、悪知識に心を破られれば、身も心も三悪道に落ちてしまうのです。成仏への道にあっては、善知識ほど大事なものはないのです。善知識はあなたを正しい方へと導いてくれる師匠、人です。あなたのことを本当に大切に思って正しい道を歩めるように助言してくれたり、目先の利害ではなく、あなたの本当の幸福を祈って励ましてくれる人と言えるでしょう。あなたの幸福のために、献金などが必要だと言ってくる人は偽宗教だと思ってください。悪知識に出会った時は、悪知識を遠ざける、距離を取ることも大切です。そしてその人も一日も早く妙法に出会えるよう祈っていきましょう。縁に振り回される人生から、縁を味方にする人生へ。その一歩は、あなたの声で、南妙法蓮華経。